ウェイン・ショーター作曲「万を」でした。さて大口さんはこのほど満を持してなんと23年ぶりのリーダーアルバムを発表されたばかりですが、今日はそのレコーディングメンバーでの登場です。ではここでメンバーをご紹介いたしましょう。向かって左からです。ドラムス本田珠也、ベース米木康、そしてリーダーピアノ大口純一郎、大口純一郎トリオ。それでは今度はセロニアス・モンクのナンバーを2曲続けましょう。まずはモンク独特の抽象的な傾向の強い作品でクリス・クロス、そして一見ヨーロッパのクラシックのようにも聞こえますが、実はジャズのスピリットあふれるブルースでミステリオーソ。2曲続けてどうぞ。